おはようございます。台風が通り過ぎた後の畑なんですけど、まあまあやられてます。こんな感じで風にバー煽られて全部倒れてる感じですね。で20本ぐらいはもう根っこから打ち切れてるのをさっきですね、もう拾った感じですんで、へこんでる暇はないっす。今から雑草も取りながら改めてまた土寄せて立たせていくっていう作業をやります。結構へこんでます。とりあえずやりましょう。はい、ってことでちょっと作業終わったところだけ映しますね。土寄せして、こんな感じで、わかりますかね。寄せて立てて、もうまだある程度しか終わってないです。ある程度で、明日はちょっと玉ねぎの方の、苗を作るための種をですね、ポットにこう落とすっていうのをやらないといけないんで、明日はできないんですけどね。一応今日が火曜日ですけど、今週中にはあと残りも全部きれいに立てて、なんとかね、今回の台風被害を最小限に抑えたいなと思ってます。倒れてたやつに土寄せして、まだね残りの風がちょっと強くて煽られてるんですけどね、まあ全然ガチッとはなりましたね。いやー、全国の農家さん今回多分大変やったと思うんですね。うちのウッチー先輩も飛んでったーって言ってましたね。いやいや、みんな一緒っすよ。これだけへこんでても一緒っすね。頑張りましょう。おはようございます。今日はですね、玉ねぎの苗を作るためにセルトレイに種を入れていくっていうのをちょっと部会の人たちみんな集まってやってます。これですね、セルトレイ。これに土を入れて種入れて、去年もちょっと移したんですけど、改めて今年もちょっと移していこうかなと思います。作業風景ですね。いいですね。セルトレイ流れます。足首とか土が入っておけたら土入ります。あんまっていいです。土入って種入ります。で土かぶってて完成。素晴らしい。YouTuber？ はい。YouTuber？ そうです。なんか YouTuber って。はい、午前中の分終わりました。自分の分こんだけです。200ちょっとで、午後から同じ数、残り3単分ですね。また続きやります。で、みんなで今から昼ご飯っす。あ、いいんですか、その VIP 席で。ありがとうございます。わーい。
馬場さんが。秘書になれる。無償じゃなくて。マジですか。あ、すみません、いただきます。ちゃんといただきます。いただきます。ちっちゃいけど。午前中終わりましたけど、感想は？楽しかったです。何それ？あ、仕事で。そうですか。次違う品種やね。今んとが早稲田から5月でも去年でも5月ももうちょっと遅かったやん。6月前ぐらいやったら大きくなってからしかもう収穫できんやったけど、もう気温次第じゃない。なんか中さんたちの予想では今年は相当寒かったよ、冬。苗から言えばね。あ、そう、種からか。苗が11月植えたよね。半年。12やね。そう。11月末ぐらい。12月前。入ってたと思う。いや、それ勘違いや。だってあのバイトはしたよ。なるほど。あれ12月やな。あの後行ったよ。そうそうだったやん。あの後直行で行って1時間寝て、そうやったよ。それなんか別の仕事じゃん。さんのバッグから全く覚えてるわ。もう昔の話やめて。そう12月やった。午後の作業も絵面的に変わりません。出来上がったセルトレイを2トン車で運びましたが、培養土が軽いため、振動で種が土の上に登る事態に。後で補正しますが、種が小さすぎて、土を取りに視線を動かすと、種の位置がわからなくなります。毎回見失うので、故障ものです。蛍光オレンジなら良いかもなぁ。